陽一に出会う長期企画中です。ぜひ陽一スナイプ待ってます。ようお願いします。11、50。どうも皆さん、どうも皆様、お疲れ様でございます。ゼブラでございます。第524回ライブ配信、デッドバイデイライトやっていこうと思います。本日もよろしくお願いいたします。まずは何戦か、このやっちゃった、ちょっとごめん、これごめんなさい。これちょっとごめんなさい。今アーカイブが消えてしまった。やっちまった。これはごめんなさい。ちょっとね、アーカイブちゃうわこれ。これをやりますって言って押したら消えちゃいました。申し訳ない。生存者の方今の。なので、本日はこのね、まず最初はハントレスさんの、15メートル、失礼、15メートル以上離れている、生存者に斧を当てるということになっております。100%ですけど、ね、多分終わることはないと思います。無念でした。自力脱出ができる。風邪が治りません。いや、そして今日仕事疲れただから。サイラムー、キライキラサイラムー。はい。上からピュー投げたらどうなんでしょう。今一人こっち来ませんでした？見えないな。この辺。この辺すんごい遠回り。あほほん。またい。ちょっと
ました。アシャートナイトはこの辺にいるでしょう。うまい。あら。あららら。全然バベチリとか映らへんですけど。おはや。ワンとこうか。何でしたあれ。助けるの早っ。重責。
上やね。あとどこあるのか。あじゃー。あ、上か。あ、ちょっとうまいよこの人。15メートル、ここからやとそれで持ってくか。あ、惜しい。15メートルとか無理だな。私にはいつまでたっても終わらんぞこんなの。ありがとうございました。みんなうまかったなこりゃ。ありがとうございました。
いやー、みんなうまいわ。本当にこれね、ずっとやってうまくなるんだろうか。なれる気がしない。変なのしてるとこないですね。お、ありがとうございます。助かります。しかし今週末じゃないな、来週ジェイソン解禁するってね、前情報も見てませんし、楽しみですね。あと10周年。はっしょしょ。ピザハッツ。いいわ。バイトもちょっといなかったですよね。すばあ、でも普通に当たらない。邪魔。ここおい。ああ、やっと終わった。これはもういいです。製造者の方々ありがとうございました。
しゃまたうまいわ。レートっていうかそういうの合ってないんじゃないのこれ。これがかかる。すぐ投げるのが感じ。
なこの一本絶対当てるんだ。当たらない。大丈夫。オッケー。何ですか。早く出してください。お、し持っててこうか。うるさいね。カメラのあれも難しいだ。浮いてた。ちょっと出なくてシート。ありがとうございました。うまくったね。やっぱり。まあでも、これができたのが良かった。これができたのは嬉しいですよ。終われたのは嬉しい。これ、やりましたね。これ厳しい。ちょっとここはまだやらないでおきましょう。ちょっとマジで終わったのは嬉しいですね。よし。りんちゃん行きましょう。久しぶりの。何がいいんでしょうか。これはなぜこういうあれにしてるんでしょう。
死ぬシーンにしてみましたか。パワーない。よろしくお願いします。なんとしても全滅でしたか。いやー、宇宙地点。え、向こうほんと。くあれ、惜しい。届かんとかまず寸止めしてたんかな。寸止めしてましたか。くっ、
あ、あざむけか。うまい。どうしてもうまいわ。No! お前ちゃんつけられてく。難しい。これもむずい。どれもむずい。長期企画中です。ぜひ陽一スナイプ待ってます。ようお願いします。11、50。びっくりした。いきなり喋るから。すごいね、なんか、お前は。
皆さんお上手というか、私は何にもできへん。あらさあらさむずー。どういう構成がいいんかね。隠れ場とかいらんのかな。ありがとうございました。あ、ちょ。こんなんでキラーで、あれ言ったらもうゼロ勝ですよ。お願いします。エステートピット。これはもう
い。あ、ちょっと嘘あ、何あ、なんかいた。
く。あー、そっち。なんで。
あれでも全然ダメ。うん。あら。映像全然してない。音量でか。ありがとうございました。この差がありすぎるな。あれな、なんか。やの。真っ向処方を行って2回ひるませる。よし、これやろう。
よし。続きまして生存者やっていきましょう。マックを使ってって書いてある。その足音を聞いててもどれぐらいの距離かっていうのはもう本当にやり込みですよね。まあどのキラーであってもそうですけど、うん、よいしょ。奥さんとこの動物の森も終わりか。集まれ動物、あれもね、この物してて楽しそうですよね。スイッチ持ってないんですよね。
あらら。こちらの方が。いや、つらい。首痛。2回当てろって書いてたな。はい、メメントモリスカって。そうだ。工場の中のゲーム、よろしくお願いします。びっくりした。リンリンやないかい。とみちゃん。やべ。第一村人は嫌だな。そうなんだよ。なんでなんで
ちょっと真っ向勝負したけど今真っ向勝負したって今よーし内地してましたね。ありがとうございました。GG。Ako sa orang.早めに寝ますかね。もう11時か。
1時間半ぐらいやったかしら。実はですね、あたたたた、おー、これいつのケーキやったかな。ありがとうございます、嫌いな方。エイリアン。カーニバル。いや、ナイスでしょう。了解ときましょう。どこ？
うわずっと回してね助けに行っちゃってくれよ。私はいいから。素晴らしいですね、この人。ナイス、ありがとう。この前通らんかしら。あだべべべべべべべ私が釣られたかったな。あ先に釣ってもらえてたらな。いやもうすごい悪いことしたわこれ。すいませんでした。ありがとうございました。105だったかなこれ。それ5周年のやつやな。お子さんの方ですわ。今日は
やらないかな。ゼブラさんイエイエイエイ。ナミさんイエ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 イ。どんどんじゃんけんは参加されましたか？エオクさんのところの。それとも参加せずですかね。どんじゃんけんでしたっけ？前半の方ちょっと見てたんですよね。いらっしゃいませ。いいですね。マシュマロはあんまり食べたことがないですけど、今日はあれです、風邪を治すためにですね、ちょっとステーキ肉を買いました。参加できなかったんです。なんかサーバーエラー的なのになって。あららららら、それは残念でしたね。もう途中でちょっと見てて、デトバやろうと思ってね。デトバの方映っちゃいました。片さんもなんか、あの、深い眠りにつけないとかって言ってましたね。何かを、鼻声がちょっと、もう喉はバッチリですわ。もう痛くないんですよ、全然。鼻が、鼻が、まだ完全じゃございません。ええ。でもまあ治りかけかな。今週、うーん、今週ぐらいじゃないですかね。医者行ってないんで、お医者様に行けば多分すぐなんでしょうけど、タカさんは初めからになってしまったのでまだ条件を満たしていなかったんです。大泣き。うわ、残念ですね、それ。うわ、ライト持ちがお二人、それはいなくなる。そしてこれは花火かなんかですか？やってくれないでしょ。喉痛くはないんですか？はい。喉は咳れると多少ですけど、もう全然喉の方は復活しましたね。ほんとあとこの鼻鼻炎だけですかね。鼻炎。やってくれる。ということは今日キラーでございましょうか。私は真っ向勝負だけ2回決めれたらそれで十分でございます。ちょっと前までキラーをやってたんですけど、学術書、こういうキラー固有の学術書。さっき1回だけやりました。そして死にました。戦犯かなっていうぐらい。カラスの2パート1。はい。こっちお願いします。この隙間からこう見ちゃスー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 ちょはい。じゃあこっちで湧いてるんだから向こう回しに行きますか。ここ回しましょう。
あれ、向こうにいたクロちゃんが追われている。担がれてる人真っ向勝負で、ガース部すがちゃんですかこれ。これ。はい、すがちゃん。あら。もうデフォのように解体がついてますね。いや、どこ？あ、どここれ？なんなん？もう私のなんで今回復拒否られたんですかね。よくわからん。担げないからとかですかね。よし、二度と救助には行かぬ。キャッチされてるよあの人。かい。あ、ついてるわ。
玉割り。No! レシカナイス。あだっあるじゃない、あの人。ナイスナイス。ほら、ライトいるよ。いるよ、ライトが。いるよ。すんごい待機してる。ああ、まだやった、私。直そう。あ、もぐしなきゃ。おお、すごい。あ、そうだ。あれ、今いいか。足らない。すいません。
やー難しいですね。いろんなキラー対策を覚えないといけないので、ここ着いたらどこが残ってるんだろうか。こういうついてた、そこついてる5個。なんでそこにいたんかーい。だよな、あの人はもう回してもらった方がいいよな。間に合うんだそれ。解放解放。なーにそれ。壁入れなかった。よいしょー。どこ向こう。あの人予想外か。キラーよ、こっちに来てなく、よいしょー。出ちゃった。いやー素晴らしい。真っ向勝負は打てませんでした。ホテリカさんありがとうございました。レベル3うますぎでしょ。ハイブマインド。私も何かおやつがあればいいのに何もない。もう無理やりやるしかないですねこれ。一緒にやりたいです。マジですか。よいしょ。何戦か。もう全然。
何戦でもよいですよ。お待ちしております。無理がない程度で全然よろしくお願いします。危な。VC 話で良いですか？頭痛い雰囲気でして。もう全然大丈夫です。問題ないです。大丈夫ですか？頭、頭痛。あれですか、気圧の今インしてます。変化とかそういうのですかね。あまりね、無理なさらないように。頭痛はね、結構きついですからね。多分気圧かな、泣き顔。ーん。あのー雨降る前とか降り出しそうな時とか、気圧下がってる時とか、そんな感じですかね。お薬とか飲んで下げるとか大丈夫ですか？あんまり本当無理なさらず、いろいろ響きますからね、お仕事とかにも。頭痛のお薬って言ったら、イブとかですかね。でもあんまりね、薬に頼ると、その薬に慣れてしまった時に効かなくなった時がね、またきついですからね。本当にご無理なさらず、よろしくお願いします。ロキソニンあるんですけど無視してますしょう。いや、ロキソニンはね、人によっちゃ、なんていうんですか、効きすぎて逆に、なんて言うんでしょう。ね、ありますしね。すごい話題が変わってしまうんですが、タレントの、お笑い芸人の、ゴージャスさん、デッドバイデイライトをやってるゴージャスさんが、この前、良い子の浜口さんと、ゲームコラボをしてましてですね、そして、デッドバイをやってたんですわ。浜口さんは初めて、良い子の浜口さんは、初めてデッドバイデイライトをやるということで、そしたら、良い子の浜口様の奥様、アッキーナ、なんとアッキーナさんは毎日デッドバイをやってるらしいです。びっくりしました。結構芸能人の方やってますよね、デッドバイデイライト。堂本光一さんがやってるのがびっくりしましたけど。
まあ、誰一人として、遭遇はしたことないですけど。お、揃いましたね。11になろうか今悩みましたが、パークも何も設定してないんで。あ、びっくりした。ゼブラさんいる。って思っちゃった。笑う声にいる。いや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 、一緒にやってまんがな。大丈夫ですか？ちょっと頭痛でちょっと、ぼーっとしちゃってる。いやいやいや、かわいいな、それ。天然じゃないですか。ほんと無理だけはね、しないでくださいよ。VC してないからおかしくなってもうた。よろしくお願いします。頑張ります。真っ向で担がれてる人を、助けるっていうのはやっぱいいですね。お願いします。ヤンチャンスワンプ。うわ、心音がないですねと思ったら心音あるわ。おお、びっくりした。ジョンリーです。これ自分で直して大丈夫なやつ？はい、大衰弱。ぐいとこ来るやん。今、小屋チェですね。いや、ナイスなとこ回してる。えぐいとこ来るな。まやかしついてる。
痛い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 。解放が全然使えない。さあ今救助した方向に向かい、スティーブかな。あだっす。ナイスー。ここ焼いたないと。うわお小屋横桟橋ですね。固有が残ってるんなら、固有残ってそう。すいません、ありがとうございます。してます。ストライクが切れてしまった。よかった。通電通電。ちょっと難しいな、真っ向に2回決めるの。これはどっち側かな。2階建ての奥、そうですね、その奥が空いてますね。
ティーブ危ない真後ろから来てるよ。お、スティーブも向かっております。ナイス GG。 ファイヤーアップ。綺麗な家。おー、ナイスでした。固有チェイス助かりました。嬉し涙の顔。こういう、こういう言ったら、スティーブとエイダーがいて、やっちまったと思ったんですけど、さすがのみさん、いいとこ回しあるわ。解放やめて、根津の番にしましょう。でもこうやって解放をやめた時に限って解放を取れるんですよね、きっと。私が固有まあまあ回してたんで、二人はそこをつけようとしてくれてたのかな。笑いたい。ああ、なるほど。こっちが桟橋と小屋横があったので、ああ、そっかそっか、そっち、固有の作りがどんなかわからなかったんで、つよつよ固有の時にかけてそっちに逃げたんですけど、真っ向も1回しかできませんでした。でもおかげで小屋横ゼロになってたのを回し切りましたよ。素晴らしい。さすがでございます。ちょうど逆に3人になってよかったんかもしれないですね、あれね。狂乱しても反応、遠いから反応ないから。What's our coordinates? ナイスでした。すんごいマップ持ってる。奥様は調子どうですか？ですね、おとつい、月曜日ですね、リハビリを始めたんですよ。で、リハビリのところは、入っちゃいけませんって言われたんで、ずっと車で待ってたんですけど、その間。で、終わってどうだったって聞いたら、なんか、ぐーっと、指先を手前にぐーっと引っ張り上げるみたいな、伸ばすみたいな、立ちながら。それを何分間ずっと連続でやってなくちゃいけないかったらしくて、で、ずっと我慢したらしいんですけど、残り、なんか、もう20秒とか、それぐらいの時に、あの貧血っていうか、立ちくらみっていうか、
もうクラクラしても立ってられない状態になってって言ってました。ちょっとよくわからない。あ、ちょっと、やばい。あらつらい、我慢。おいし。やばい。マジか。何ですかこの人。真っ向勝負も打ってなかった。連打したのに今。なんでバレたんですか私まで。びっくりするぐらいバレたやん。何に引っかかったんだろう私は。追跡者かな。ギリ残ってたんですかね。すいません。どこ行こうかな。そっちに。ストライク対策素晴らしいですね。早く持って早く切れちゃうストライクがだーっちゃだっやばいやばい。ちょっとサバイバーになっちゃってますわ私。まずいことですわこれは。なんでわかるん。出たのいろいろやっちゃってるな私。なんでこの人すごい索敵能力だな。あれすいませんでしたすいませんでした。
なんでそこにいると思ったかやですよね。うますぎ。いや、うまいわ。なんで今そっちまで運ぶ必要があったか。オブセついてなかったらすぐ釣る。全然ダメでした。笑い転げる、笑い転げる。いや、なんでしょう、索敵っていうか、あれがえぐくないですか、なんか。これは声でバレるかもだけど、まあいいですか。花、佳境、ありがとうございました。すいませんでした、なんだか。ものすごくすいませんでした。それでその、立ちくらみというかなんかもうすごい倒れるぐらいの、もう立ってられないみたいな感じになって、その日のリハビリは終わったみたいですね。しんどそうです。でもまあ、家でもストレッチをしてまして、まあ、多少回復はしてきたかなと。明日か明後日で丸2ヶ月ですね。肉離れになってから、彼女も。そうだ、聞いてください。今日仕事の途中でちょっとメガドンキに寄ったんですけど、鶏胸肉、100g50 円あったんですよ。めちゃくちゃ安くないですか？胸肉ですけどね。50円ってめちゃくちゃ安くないですか？買っちゃいました。そしてもうワンパックっていうか、買おうかなと思ったら、店員さんが、してきてるなら一安心ですが、なかなかしんどいですね。大泣き。そうなんですってね。まあでも、なんです。もうゆっくり時間をかけて直すしかない、あれですからね、もう。本人はもう痛くて苦労するでしょうけど。
あと1ヶ月ちょいですかね、多分。その後に鶏胸肉の安さの話を熱弁してくるのやめてください。笑い転げる。すいません、すいません。いやいや、そういえばめちゃくちゃ安かったんですよっていうのでね。いや、それで、あ、これもうワンパック買っとこうと冷凍しておけばいいしと思って買いに行ったら、店員さんがそれを回収してたんですって。なんでだろうと思って。で、しばらく、あ、またちょっとなんか変えて出してくるんかなと思って待ってたんですけど、一向に来なくて、あれ、単価間違えたんじゃないかなと思って。50円って。回収、赤面、安くしすぎたんですかね。多分そうなんじゃないかなと思うんですって。それ、シマウマ通ります。ありがとうございました。あ、ルキ読めない、ごめんなさい。すいません、本当に。何も、何も、なんでしょう、もう本当にお前なんだゴミかよっていうぐらいの動きしてしまって、大変申し訳ございませんでした。ゴミかすなサバイバルですいませんでした。キラーサンドパークちょっと水にも抜けちゃったんですけども、すごい索敵能力がなんかすごくてですね。いやもっとご迷惑ならね頑張って精進しますので、もしまたねマッチすることがございましたらやべこいつかってならずにまた一緒に共闘してください。よろしくお願いします。本当にすいません。コメントありがとうございます。キラーの方、いやもうめちゃめちゃ索敵やらなんやらもうバッチっこり僕見つかってもう全然歯が立ちませんでしたよ本当に。じゃあちょっと言い換えました。もしまたマッチすることがございましたら安価でダウン取れるやつやと思わずちょっと悠々とちょっと見逃していただけると真っ向勝負。大体小遊に湧くんでそこ見に行ったら地下に行くの見えちゃって汗いやすげえと思ってる。ハグ姉さんだ。いやほんとお上手でしたよ。ずーっとダウン中とか見てましたけども、本当に雑魚サバイバーなんで私は本当にもう何もさせていただけなかった感じですわ。今ちょっと学術書で真っ向勝負を2回決めろっていうのがありまして、それを目指しているんですけども、あとちょっと褒めていただきありがとうございます。
全然下手じゃないですよ。いや、もうめちゃめちゃ下手ですって。めちゃめちゃ、こういう場合はどうするんですかね。壁とか、壁行きましょう。ごめんなさい。まさかの。近い。近い。いきなりそんなとこから来るとは思わないじゃないですかと思ってびっくりした。飛んでないやん。おい。真っ向当てる準備をしますよ、これ。真っ向勝負だ。真っ向勝負だ、ドン。そこは穴かきましたな。はい。やべ、なすっちゃった。書いてたでしょ。OK。通れないやつか、これ。ふう。真っ向勝負だぞ。よし、私はこれが決めれれば、ちょっと無理級します。ノムさん、無理級っと。オッケー。こういう時に解放持ってね。終末期、世紀末、これ何でしたっけね。ノムさん、ごめんなさい。まずいことした。私が学術書のために見つかるね、これ。そっち行きましたよ。脱出してください。そのままノムさんは出口の方に。キラーこっちにいます。私のところにいます。担がれます。なんでこういう時解放持ってきてないのね。寝ずの番に変えちゃうかな。いや、めっちゃ罠変えてありますから、これ通れない罠ですよ、これ。
これはもう出てもろてもええんじゃないかなっていうぐらい。この階段のところにも書いてありますし、そうですね、それが一番いいです。出てください、出てください。能見さんも出てください。あれはまずい。大丈夫でしょうか。よっこいしょい。ナイス。無理級ハイランドしたんでね、能見さん大泣き。いやいや、いいんですよ、今のは仕方ないです。仕方ないというか、私がもう全然あれしてたんで。ルーキーさんありがとうございました。とってもお上手でした。パーティーの顔、キラキラ。ルーキーさんか。ルーキーか。なるほど。なんて読むんだろうと思って。なるほど、なるほど。ルーキーさんか。いや、ありがとうございました。本当にルーキーさん。やりました。進みました。地下に行くの見られてたの恥ずかしい。笑い転げる、笑い転げる、笑い転げる。二人同時に見られてました。ちょっと待ってくださいね。ロメロで、3回ひるませる。よし、出ないハードを絶対持ってきましょう。最初ゼブラさんが上から落ちてきて、私が邪魔で動けなかったのも見られてたかな。ちょうどね、ダスティンと機材に挟まれて、こう、動けなかったんですよね。あのやりとりから見られたって感じですかね。それは恥ずかしい。地雷爆破盗聴。あれ、ゼブラさん何してんすかって感じで見てやりました。動けなかったんですよ。What's up there? やばい、あれが一個し。空中でガナガナって。あんなこともあるんですね。上に乗れるというか。
したらこの人もいなくなるのか。 What is this? スティーブ。 Ready to join Hellfire, Steve? おお、今ダスティンがスティーブにヘルファイアに入る準備はできているかいと。いいですね。メメンツ。いやー、でも先ほどね、ダークロードを使ったルーザン強かったっすね。階段降りてくの見られてたとはな。ギリギリ見られてないと思ってたのに。これはラウンド1じゃないな。心音近かったな今。ドゥダダダダダ。これじゃなくて渦のやつが欲しいんですけど。索敵。いや、いらん。おー、ウルレア。低空ダムドだ。ノームさんとかが持ってるやつが欲しい、私も。ナイス球場。お、起死回生何でしたかね。
ナイス救助。No!本当はそこに抑圧の流明を入れたい今。アルメニアあ、デッドハード忘れた、デッドハード。まあまあまあ、こっちに来たことによってあっちが回りますよ。ナイスじゃあ、あそこに1台でしょ。やはり能見さんとこまっすぐに行ったな、あいつ。何かあれはあるのか。回復します。あ、ちょっと。あ、スティーブ何してた今。あ、透明になってるなそれ。じゃあちょっとどこ発電機どこ近いけない。
ストライク。ナイス。何？やべえ。ノーワンとか。やばい、間に合わんかも、これは。あばEnough games. あうっうっありがとうございました。惜しい、嬉し泣き。開けずにぐるっと回ればよかったですね。そういえば回復するあれがなくなっちゃったな。はい、よろしくお願いします。そしてあれがなくなっちゃったんで、何にしましょうかね。あと1枠。私すっかりリボンの存在忘れてました。ほっとした顔。いや、いいんです、いいんです、いいんです。私、リボンなくなっちゃいまして。うわ、あと1パーク。
ト枠何にしますかね、これマジで。Oh, this is bad. やったりましょう。アメメント。よし、私もこれラストマッチを同じくラストマッチにさせていただこう。よろしくお願いいたします。頑張ります。とりあえず3回ひろませて、板が当てられるかな。ラクーン。ラクーンザスリー。うわ、びっくりした。うわ、ナスかよ。やばい、外周来ちゃった。ハイズリー。いやー、泣いちゃ泣いちゃ。
これなぜにキラーの姿が見えるんだろう。近ー。まあ隠れ場はあると。まずい、それはまずい。
回復できないのが痛い。そしてここついてるんか。ナイスー。あざす。おー、ボット。あー、めっちゃこっち今めっちゃナイスおこし。よいしょ。直してけよ、アホボット。
くー。見つかってしまったかもしれません。よし、こっち来い、こっち来い、こっち来い。オッケーオッケーオッケー。No! すいません。すいません。ゴミ箱で出た。ありがとうございました。第一惜しかった。嬉し泣き。GG。たまに、キラーさんが見えてたのは何なんでしょう。これか、忍び寄るもの。なんか変わりましたね。見えてましたね。ねえ。ありがとうございました。申し訳ございませんでした。最後。ありがとうございました。頭痛の方は大丈夫でしょうか。ひどくなってるんだったらもう本当にすいません。いやー、うまかったですね。いやー、ラストありがとうございました、のみさん。本日も。久々ですかね、遊んでもらえたのは。私もちょっと寝ちゃってインしてなかったっていうのもありますけども。ここ何日か。ありがとうございました。頭痛大丈夫です。きっと寝たら落ち着きます。キャー。
ああ、それならよかったです。ちょっと寝るまでがね、大変かもしれませんけど、痛くて、早くね、ゆっくり寝れるようにお祈りします。それではありがとうございました。本日もまたこのキラー、サバイバー、両方ともね、ちょっとグダグダでした。本当に。ただ、ハントレスの15メートル離れた距離で斧を当てるっていう、学術書がクリアできたのがもう嬉しくて、その時は喜びましたね。あとはまた難しいのが残ってますね、たくさん。もっと昔からやっとけばよかったっていうのがいっぱいありますね。リージョンの15回狂乱当てる、20回狂乱当てる。あれ、28だったらもうすぐ終わってますよ。使えてた時にやっとけばなっていうね、ちょっというあれもありますが。はい、ではでは、本日、第524回ライブ配信、デッドバイデイライト、ご視聴いただきました皆様方、そしてね、今日一緒に遊んでくださったノームさん、誠に誠にいつもありがとうございます。そして、ダークロード使いの、ルーキーさん。いや、本当にコメントもありがとうございました。またね、もし戦う時がありましたら、よろしくお願いします。いや、こちらこそありがとうございます。お疲れ様でございました。いや、本当ね、頭痛、今日すぐお布団入ったらすぐ寝れるようにね、そして明日になってればすっきり治ってるように、本当に体が資本なんでね、やっぱりね。やっぱり頭痛っていうのはやっぱりあれなんで、はい。ゆっくり休んでください。ありがとうございます。チャオ。またね、ナオミさん。おやすみなさい。いい夢見てください。ありがとうございました、ナオミさん。そしたらば、キラーの時に対していただいたサバイバーの方、そして、サバイバーの時に対していただいたキラーの方、誠にありがとうございました。また、対戦、共闘することがございましたら、何卒とよろしくお願い申し上げますと。それでは、次回、第525回のライブ配信のお時間まで、皆様お疲れ様でございました。お相手はゼブラでございました。それでは皆様、いい夢見てください。おやすみなさい。まったねー。チャオー。